Hello and welcome back to another episode of Persona 5 Scramble. We're about to jump back into the jail. Because we have a rescue mission that needs to be done. So let's do it. Eh, ikimashou. And obviously, the question is who to take off. I feel like Makoto still has her use here, so I'm gonna leave her in. We'll see if we need to change that. I might need to. And speaking of Makoto, very equipped. Yeah! But remember, right, we have what should be a better weapon. Oh no, it's already equipped. No, she doesn't even have it. That's fine. Yeah, sure. Or actually, no, it's true. Duh! Okay. Let's get it. Let's go. Wait for me, Akane. I'll go soon. I don't know what's waiting for us. Calm down, Ulf. Akane-chan is only you to save. That's why you don't worry about it, Ulf. Oh. Oh. Code name, huh? いざ呼ばれると、むずまゆいぜ。逃げる。離れて！戦闘開始！抜かるなよ！なんとか片付けようぜ！ラミア！嫌え！行くぞ！よっしゃ！敵が減ってきた！そろそろ決めるぜ！よっ。楽勝ってやつだ。この調子でゴーだ。おいみんな、鳥居を通るときは中央を避けろ。マナー違反だ。あ、そういうのを聞いたことある。他にも何かあるの？そうだな、丁寧にやるなら鳥居をくぐる前に一礼するのが望ましい。いやいや、ここいくつあると思ってんだよ。日が暮れるわ。さあもう夜なんだな。これがいただいていく。おい、くっちゃべってねえで先進むぞ。お金が待ってるんだ。違った。いつもこうならいいんだけど。よし、行くか。これは狐か。この奥道が続いてるみたいだけど、これじゃ通れないな。急がば回れってやつか。仕方ねえ、他から調べようぜ。 Okay, which way? Okay, clearly it wants me to go back. But this needs to go this way. Because there's probably treasure.ねえ、あれ、なんだと思う？あ？どこだ、ここ。なるほど。
あの鳥居をくぐると別の場所に飛ばされるみたいだな。ち、見えてる場所にそのままたどり着けるわけじゃねえ。どこに繋がっているかわからないならとにかく進んでみるしかないだ。そうだね、まずは行けるとこまで行ってみよう。まあ街道でなくても宝箱には惹かれるわな。箱の中身は何だろうな。うん、いい、満足だ。Okay, that's a work. That's no. That's the one I came out of, so it's probably gonna send me back. 近くにシャドウはいないな。どうだジョーカー、何が入ってる？いい。Shit. It's better than what I have. It's there. We just give her bear claws. ね、もっと欲しい。シャドウを確認。慎重に行こう。まだ気づかれてないよね。状態を見せろ。一緒に仕掛ける？速攻でやりましょう。うん、速攻だ。敵さんも限界みたいだな。遠慮なく狩らせてもらおうか。楽な戦いだったわ。どんどん進もう。 Alright, so I'm back here. So basically that... Okay, I kind of see what's going on. That one should lead us back in that other direction, so I don't need to go there. I've already done all this. That mine's not worked. This one should, but it's not. So Kutomuga!まあだったら、so basically what they're saying is I need to figure out how to work on it. Well, yeah, I kind of figured there was something over there, but I can't go. Okay, where is this taking me? But as far from there as I possibly could go.Yeah, it's close because this is the way that I'm supposed to go. Which means that other direction that I went is something else. Fine. But this is probably where I need to be.
this right next to where I was? Mama! That's probably the way it's supposed to go, so let's hear it. Okay, so before I do that, there's one other thing that I want to do. Let's go... Yeah, I want to go this way and go down. Should be safe. What's this one? I've got to do this one. Yeah, that's what I was thinking. Oh, okay. 宝箱だな。開けとくか。塞いでいた2体の狐と同じ形だな。ここには1体しかないよ。こいつは何かある。ちょっと調べてみねえか。へえ、それが刑事の勘というやつか。俺は刑事じゃねえ、公安だ。
それ、ありがとう。やっと、くっ、やっ、食いなさい。フリーズ燃えてる。早く消さないと。オーケー、助かってしまった。ソフィーの戦場を離脱。これだ。誰か回復できないか。行くぞ、奪え。弱点にヒット。食らえ。続くは味方ジョーカー。はあ、グリーンの追撃が炸裂。せめ、当たれ。このままの体力が。よくは俺がやる。こういう時はありがとう。ここに行ける。やった。任せるわ。強いぞ。祝福も効かないから注意して。このまま一緒だ。僕、レッツショーター。ファイトラッチャー。ジョーカー、ジディアチャイ。華麗に避けたな、ソフィー。やるぞ。オーケー、ありがとう。敵が力を貯めてるみたい。能力変化に気をつけて。招待突破天狗、食らえ。依頼特定だ。さすがジョーカー、華麗だな。すごいぞジョーカー、かっこいい。ソフィーの気力が持たない。あんまり無茶すんな。うわ、あっちゃ。強敵だな。気合い入れていけ。荒領事になるけど。今はこれね。すまん、手間かけた。任せて。これで終わり。フルスロットル。覚悟しなさい。せっけん撤退。おお、さすがクイーン。これは勝てませんわ。さすがクイーン、かっこいい。せや、これが決意の姿だ。ウルフのスキルが炸裂だ。なぎ払え。ウルフ、強敵を撃破。お見事だ。キツネの目が光っているぞ。ジー、いや、俺じゃない、あっちだ。確かに光ってるな。何か意味があるのか。こいつが道を塞いでた像と同じなら、あっちにも変化が起きてんじゃねえか。おっさん、推理とかできんだな。刑事ドラマとか出れんじゃね。俺は現役の警官だっつーの。とにかく一度引き返そうか。それで2体の狐も確認しましょう。気力残りわずか。大丈夫、そこなら気を抜ける。頼られた。Back to the statue. あ、本当にさっきと変わってる。目が光ってるね。でも片方の狐だけみたい。ってことはこれと同じ像をもう一体探す必要がありそうだな。両方の狐を光らせれば道が開くってことか。 OK、 全吉の勘信じる。なあ、そ
うだな。ということはだ、でもさ、つまり Actually going to pull back so that we can get our stamina back. And then we'll just jump right back in. There's no reason to stay out, but it is somewhat problematic that everybody's stamina is kind of burned. 油断せずに行くぞ。Wrap things up after we take care of this Mother Shrine business. Hopefully it won't take too terribly. Otherwise I'm going to be posting another hour-long video. Okay, yep, we're going to be back with a couple statue. Just going to check it again.No, that's not... Okay, I see. じっくり見てられないけど。Harmony's over there and the shadows are on that. 綺麗なところだよね、ここ。もともと名のある観光名所だ。夜に参拝すると、こんな雰囲気だな。全部終わったら、みんなで回りたいわね。もちろん、あかねちゃんも一緒に。This is...あれは何？調べてみましょう。Rental is next, and yeah, if I just keep going in this corner.軽くひねってやるぜ。おお、瞬殺だぜ。終わりだ。It clears out this entire area. I just jump to a statue instead of. Great action! The やつだ。どんどん進もう。よし。
This is one of those regenerating chests. Let's go down there next. ねえ、あの宝箱を開けてみない？いいね、もっと欲しい。さんではなく稲荷大名人の眷属で、はいはい、さっきの流れだとシャドウを倒したら光ったわよね。言ってるうちにおいでなすったぜ。さっさと倒して先に進むぞ。了解、速攻で片付け。敵を翻弄できるぞ。ヘルストラーユニコーン、ネコ将軍アルセール、ナイス、レギオン、ラミア、キクリ姫、モスマン、リズラス、いただいていく。ナイスジョーカー、弱点にヒット。次ジョーカー、いい調子ね。ボコボコだ。よし、強いぞ。祝福も効かないからそこか。やっ、受けてみろ。チェンジだな。任せろ、来い、奪え。いいぞ、チームヒット。コッパテング、食らえ。おお、かっこいい。奪え。体力やばい、注意しろよ。倒れろ。すまない、ジョーカーの先生になった。よろしく、俺がやる。銃撃属性の弱点、撃ちまくれ。老眼じゃねえよ。敵の攻撃が来る。みんな備えて。最適解。出てこい。フルスペッタイ。役に立つ。盾をお願い。こんな感じか。オーケー、すごい。頼んだ。ああ行くぞ、いただいていく。とどめだ。援護する。これで終わらせる。その調子。終わりだ。ヘルストラー、食らえ。行くぞ。ユニコーン、ミドラス、奪え。ゴーツル敵がいるな。隔熱なら大ダメージ狙えるぞ。タッ、ヤッハッ。ローケ、やるわ。それ、すまん、やつは俺がやる。おう、戦力不足、問題なし。はあ、やっちゃえ。もう一撃。クイーンが目の前にされた。あれじゃ周囲が見えないはずだ。任せるわ。おう、まずい。ソフィーの気力が持たない。あんまり無茶すんな。何払え。次手をついた。さすがはロボ。どうか、いくよ。ナビ、ありがとう。どうだ。やっ、ここは、そこか、召喚最適解だ。ありがとう、任せた。よし、ヘルストラー、いただいていく。手ごわい相手だが銃撃に弱い。狙っていけ。嫌え、これで終わらせる。ジョーカー、強敵を撃破。さすが。キツネ、目が光ったな。よかった。じゃあ戻ろうか。これで先に進めるといいね。
気力が足りない。いざという時に困るかも。怖そうなのがいるわね。やるぞ。たわいもない。次も頑張りましょう。それ調べてみない？よし今だ。よし片付けよう。終わりだ。いつもこうならいいんだけど。よし、行くか。But I don't need to. Let's head back. どちらの像にも変化が起きたわね。しゃあ、開いた。よし、奥へ進むぞ。ウルフ、アカネがいるのはこの先だ。これは私の勘。 AI の勘を信じるってのも変な話だが、俺の勘もこの先だって言ってる。さて、I guess I can't upgrade it yet. I guess I have to come back later. 待ってろ、アカネ。Maybe a boss fight. And I guess we're doing another one later. Okay. So, let me jump in. これだな。これだ。これだな。これ。これだ。助かった。偽物さんたち、ここであなたたちを成敗する。そしてお母さんを殺した奴を裁くんだ。聞け、アカネ。俺はもう逃げねえ。お前の母親を殺した悪党は俺が捕まえる。葵の名にかけて誓う。だから元に戻ってくれ、アカ。そんな言葉今さら信じられるわけない。それはみんな嘘ばっかり。悪い奴がいたって見て見ぬふり。でも怪盗団は違った。そんな嘘を全部壊してくれた。なのに、アカネちゃん聞いて。あなただって気づいていたでしょ。お母さんのことで善吉さんも苦しんでいたこと。どうしようもない中で善吉さんも耐えていたことを。だけど受け入れられなかった。お母さんを失った痛みに耐えられなくて。違う、私は。でも違うのよ、アカネちゃん。悪いのはあなたのお父さんじゃない。お母さんを死に追いやった犯人よ。あなたの悲しみと苦しみは計り知れない。だけどお父さんのことを受け止めてあげて。ふにゅ。いなくなってしまったらもう二度と伝えられないの。あの時言っておけばよかったって後悔しないように。逃げずに向き合うことが大切なの。私がみんなに教わったように。黙れ黙れ黙れ。怪盗団はそんなこと言わない。怪盗団は私の味方なんだから。本当の怪盗団は私を苦しめない。本当の怪盗団は私の味方。
みんな気をつけて。おい、あれはまさかジョーカー？どうなってるの。お願い、偽物を改心させて。私の怪盗団とそっくりだ。これは茜の認知が生み出した我が輩たち怪盗団。認知だと？一体どういう？要は俺らの偽物だ。とにかくこいつら倒せば問題ねえ。なるほどな、わかりやすい。待ってろ茜、今お前を助け出す。よく聞け。オーケー、任せ。頑張って、私の怪盗団。偽物なんてやっつけちゃって。ジョーカー、負けるな。本物の力見せてやれ。攻撃チャンス、今だ。ぶっ飛ばして。そんな、来い。私の怪盗団が。ジョーカーのスキルがヒット。さすがは怪盗団のリーダーだ。こいつ手強い。気をつけろ。やめてよ。私の怪盗団に何するの？聞いてるみたいだぞ。それだな。これだ、これだ。そのまま攻めろ、ジョーカー。こいつめちゃくちゃ速い。なんとか隙を見つけて。ショータイム。ジョーカー、やっちゃえ。突破テイル。くらえ。さあこいつら。俺らの真似ばっか見やがって。見た目だけは一丁前だが、我が輩には遠く及ばないぜ。ハッケ、俺の動きについてくるか。自分と同じ攻撃してくるってめちゃくちゃ戦い。これだな。それ見にくいんですけど。今までで一番手強い相手かも。みんな気をつけて。はっ、遅い。さすがジョーカー、神一人だ。もらった、ヘルスだ。奪え。ジョーカーのスキルがヒット。いい動きだったわ。ヘルスだ。食らえ。攻撃までまねっこか。著作権法違反だぞ。ここか。そんなとこまで原石。これだ。それ再現。気をつけろジョーカー。さすがジョーカー、神一人だ。終わりだ。せいせい、決める。いただいていく。強敵だな。気合い入れていけ。パワーこいつめちゃくちゃ速い。なんとか隙を見つけて。今だ、敵がひるんだぞ。ジョーカーの追撃がヒット。せおせやヘルスだ。いただいて。体力やばい、注意しろよ。これだ、これだ。うまいぞジョーカー、ナイスだ。ジョーカーさすが。それ。
偽物なんかに負けるかよ。姿形は似ていても中身はまがいもの。俺たちに勝てる道理もない。 No, I think mine did. 本物の怪盗団にはな。嘘、そんなはずない。私の怪盗団が負けるなんて。あなたたちは本物。そうだぞ、私たちが怪盗団だ。私たちを信じて、アカネちゃん。そしてお父さんを。悪党なんかに私たちは絶対に負けない。必ず貫いてみせるわ、私たちの道を。みんな聞いてくれ、アカネ。お前の言う通り、俺は最低のクソ親父だ。葵の仇を取ることもできず、警察としての務めも果たさず、お前と向き合うこともしなかった。俺は怖かった、お前まで失うのは。だから正義を捨てた。葵の仇を取るのを諦めて、いつか時が来る。そんな言葉で自分をごまかして、間違っていたのは俺だ。だがもう違う。葵を、お前を踏みにじった奴らを必ずこの手で捕まえる。その勇気を俺にくれ、茜。本当に？本当に？悪い奴を捕まえてくれる？お前のお母さんに誓う。約束？
だよ。破ったら今度こそ許さない。大丈夫だ、俺を信じろ茜。信じる、信じるの。うん、ずっと信じてた。お父さん。茜、しっかりしろ茜。私ね、ずっと怖かったんだ。お母さんが死んでお父さんまで変わっちゃって、あんなにかっこよかったのに、後ろめたそうに私から目をそらすようになって、私から逃げるみたいに家にもいなくなって、私はそれが嫌だった。茜、でももう大丈夫。昔のお父さんが戻ってきてくれたから。なんだこりゃ、どうなってやがる。お父さんごめんね、ありがとう。はい、冗談はやめろよ。まさかそんな。落ち着けウルフ、これでいいんだ。あかねちゃん、あかねちゃんのシャドウはね、本人のところに帰ったんだよ。あかねちゃんが元に戻ってくれた証。よかったねウルフ。お前らそれを早く。魂の絶叫だったな。俺の心も震えたぞ。私もちょっと泣いちゃった。おお、いい親父してたぜおっさん。ウルフかっこいいぞ。それだけじゃない、アカネちゃんを守るために必死で頑張ってきたのね。よせよ、俺はそんな立派な人間じゃねえ。照れてんのか。だがもう我慢する必要はない。悪党ども相手に一暴れしてやれ、我が輩たちと一緒にな。まさか怪盗に諭される日が来るなんてな。ああ、そうさせてもらう。茜に約束したからな。この江戸大和田、やつらを逮捕して事件を終わらせる。おや！でその前に、茜は現実じゃどうなってんだ。私たちは茜ちゃんが誘拐されたって聞いてここに来たから。本当は誘拐されてないのかもしれない。一度自宅を確認してみた方がいいわ。ああ、ひとまずここから脱出しよう。違わねえ。お父さん。
金、大丈夫か、どっか痛いとこはねえか、なんかその大丈夫だよ。そうか。私いつ寝たんだっけ。そういや、あっちの記憶はないんだったな。あっち、ああ、どっから話したもんだか。まあいい、じっくり行くとしよう。話したいことがたくさんある。聞いてくれるか、茜。茜ちゃんが無事で本当によかった。さすがの我が輩も今回ばかりはヒヤヒヤしたぜ。でもなんで茜ちゃんがキングに。茜ちゃん自身にも目的があったみたいだけど、それでキングになっちゃうもの。茜の場合、我が輩たちを捕まえるためにキングにされたのは間違いない。おそらくそれを実行したのはこの絵だろうな。独断だったか大和田の指示だったかはわからないが、アリスや夏目たちもこの絵がキングにしたのかな。そうだろうが、茜とは違う理由だろうな。人の心をもてあそんで許せない。ああ、あのヒゲ野郎、絶対とっちめて。言ったか、ここはまだバレてないみたいだな。なんとかしないとここから動けないね。新島さえって人から電話だ。え、お姉ちゃんから。もしもし、久しぶりね。覚えてるかしら、私よ、新島。ええ、なんとかやってるわ。まったく、また無茶をしてるみたいね。そこにみんないる？スピーカーにしてくれるかしら。みんな無事でよかった。お姉ちゃんありがとう。助けてくれるって信じてた。高くつくわよ、依頼料。マジで助かったぜ。おっさん出れなきゃ終わってたからな。超絶美人で仕事もできる、これもう無敵のスーパー弁護士だろ。おだてても何も出ないわよ。それに私だけの力ではなかったから。それよりいいニュースがあるわ。怪盗団に出された逮捕状は無効、しばらく警察は動けない。え、どうして。逮捕状に裁判官の押印がなかったの。提出された証拠もデタラメ。あなたたちを逮捕するためになりふり構わなかったようね。さらには長谷川警部補への違法な取り調べ、警察には公安委員会の手が入ったわ。今府警は不正を隠そうとして必死。あなたたちに目を向けている余裕はない。何かあればすぐ連絡する。あなたたちはその間に状況を打開して。必ず無事に戻ってきなさい。それが何よりのお礼よ。お姉ちゃん本当にありがとう。気をつけてね、誠。じゃあ私はやることがあるから、また会えるのを楽しみにしているわ。嬉しいものだな、俺たちを支えてくれる人がいる。うん、そういう人たちのためにも頑張らないとね。じゃあこれからどうするかだよな。この絵が実行犯なら、ヤスさえ改心させれば一連の改心事件も収束する可能性が高い。私たちの濡れ衣も一気に晴らせる。ええ、おそらく所長の殺害容疑もね。けど問題はジェイルに入るキーワードだよね。相手は想像以上にこちらのことを知っている。もう善吉の言っていた手も使えないだろうな。それに私たちのことを知っているなら、この絵もキーワードの重要性に気づいてるはず。改心されないように
迂闊にキーワードを漏らしたりはしないでしょうね。結局そこかよ。どうすっかな。この絵から疑われずにキーワードを聞き出せる人物がいればいいのか。心当たりがあるのか。一ノ瀬久遠がいる。そうか、一ノ瀬さんはエマの開発者だし、大学の講演の時にもこの絵との接点があった。一ノ瀬さんならこの絵社長のキーワードをさりげなく聞き出せるかも。いけるかもしれねえな。グッジョブだソフィア。朝飯前ってやつだ。早速連絡してみてくれ。もしもし。やあやあ、どうやら無事みたいだね。よかったよかった。そりゃあ君からのコールだからね。また面白い話が聞けるかとワクワクしちゃうよ。それで何かあったの？というか沖縄はどうだったんだい？あ、そっか、一ノ瀬さんに沖縄のこと話してなかったよね。そうね、これまでのことも含めて話しておきましょう。おお、みんな一緒みたいだね。聞かせて聞かせて。なるほどなるほど。相変わらず君たちすごい目に遭ってるね。ちょ、笑い事じゃねえよ。おっと、あ、ここはそうじゃなかったか。だいたい事情は飲み込めたよ。この絵さんの友達キーワードを知りたいんだよね。ええ、なんとか聞き出せませんか。いや、聞き出すっていうか、キーワードならこの前もらったよ。は？どういうことだ。ほら、君たちが講演会を見に来た日、関係者の懇親会があったんだけど、そこでこの絵さんに会ってさ、キーワード入りの名刺もらったんだよね。あれ、どこ行ったっけ。確かあの辺に置いたと思うんだけど。探してくれ、今すぐ超特急で頼む。おお、わかったよ。確かこの辺りに。うわあ、明日までには見つけてみせるから。ハバーナイスねー。あ、相変わらずぶっ飛んだ人だね。っていうか明日までってどんだけ部屋散らかってるんだろう。だがこれでキーワードが手に入れば。うん、このエアキラのジェイルに入れる。任せて大丈夫なのかよ。不安だけど今は信じるしかないわね。ああ、我が輩たちはジェイル攻略の準備を進めておこう。明日善吉と合流して大阪に向かうぜ。もうかりまっかー、大阪ー。とうとう来たね、この絵の本拠地。もっと普通に来たかったぜ、食い倒れツアーとかよ。どうだソフィア、ジェイルの匂いは。やっぱりする。ここにジェイルがある。こいつはもう間違いねえみたい。あとは一ノ瀬さんが名刺を見つけてくれれば。いいかお前ら、ここが正念場だ。この絵のクソ野郎を倒して事件を終わらせるぞ。お、なんか急に仕切り出したな。ペルソナ使えるようになって調子乗ってんじゃね。映画とかだとこの後やられちゃう展開かも。だーもううるせえ。とにかく気を引き締めろってことだよ。幸い警察に捕まる心配はない。街に出て念入りに準備をしないとな。ここは天下の台所、
決戦前の腹ごしらえにはうってつけの場所だ。お腹以外の準備もね。ところで、あかねちゃんは大丈夫だったの？ああ、今朝はもうピンピンしてた。今は嫁さんの両親に見てもらってる。感謝してるぜ、お前らには。なんかおっさんに感謝されっとムズムズしてこね。初めて会った時は印象最悪だったもんね。どうせ俺は怪しい公安だよ。それよりお前ら、キーワードの方は大丈夫なのか？うん、一ノ瀬が捜索中だ。一ノ瀬？ああ、あのエマの開発者か。一ノ瀬から電話だ。お、噂をすれば。グッモーニー、怪盗団諸君、元気にしてたかな？相変わらず謎テンションだな。キーワードの方、どうでしたか？ふっふっふ、私を誰だと思っているんだね。バッチリ見つけたよ。うっしゃ、やったぜ。それでは発表しよう。このエアキラの友達キーワードはゼファーマンだったよ。なんだって？ゼファー、あ、ゼファーマンってあのゼファーマンか？知ってるの？双葉、だいぶ昔にやってた特撮だ。変身した正義の味方が悪を退治するやつ。知る人ぞ知るってが、正直かなりマイナー。この絵もマニアックなとこ持ってきたな。いわゆるヒーローもののテレビ番組？どうしてそんなものがキーワードに？でもこれでジェイルに入れるね。ありがとうございます、一ノ瀬さん。お安い御用だよ。君たちの話は今や私の活力源だしね。いやー、それほどでもあるけど、改めて言われると照れるな。でもこれからが勝負なんだろう。くれぐれも死んじゃったりしないでね。じゃあ土産話楽しみにしてるよ。アディオス、怪盗団。よし、これでジェイルに入れるな。うまくいきゃこいつが最後だ。ええ、この絵を改心させれば一連の事件は止められる。しかし、とんでもねえ夏休みになっちまったな。そうだね、日本一周までしちゃったし。まだ終わってないわ。この絵を倒して無事に東京まで戻らないと。そうそう、帰るまでが遠足な。格言きた。これてか、善吉は一緒に来て平気なの？警察クビになったりしない？最後まで付き合わせろよ。茜を守るためにもこの絵の野郎をぶっ潰す。お前らの濡れ衣も晴らさないといけないしな。そして大和田を、奴を必ず逮捕する。そうだな、奴らの悪事を暴かねば俺たちも平穏には暮らせない。んじゃ、そろそろ行きますか。ソフィア、安全な入り口を探してくれる？オーケー、任せろ。にゃ、行くとするか。This is the last one, but thank you very much for watching, and we'll continue this in the next episode. I'll catch you next time.